どうもこんにちは、森ちんです。クレヨンしんちゃん嵐及ぶシネマランドの大冒険やっていきましょう。続きからでございます。今回はですね、間違えた危ない、セーブデータは2ですね。危ない、昔やったやつじゃないですよ。昔の優しいじゃなくて難しいの方やっていきますよ。で、今日やっていくのは、こちらの映画のやつでございます。ブリブリ王国の秘宝。僕の中ではね、2番目ぐらいに謎な映画だなっていうのがあるんですけど、あの温泉のやつが一番謎だなって個人的には思ってるんだけど、2番目ぐらいの謎のやつ、あでもまあ3番目ぐらいかな。2番目はあのヘンダーランドかもしれない。まあとりあえず今回こちらやっていきましょう。ブリブリ王国の秘宝。なんだっけ、どんなだっけ、あれだ、飛行機から落ちるやつだ。でなんかピラミッドかなんかみたいなところ行くやつ。ある日しんちゃんは商店街の福引きで特賞の海外旅行を引き当てました。もうここでも運の良さが出てるよね。さすがというかなんというか。しかしそれはしんちゃんを狙ったホワイトスネーク団の罠でした。なぜ狙われるんだろうね、何を持っているんだろうね。ちょっと映画見返さないともう忘れちゃって覚えてないな。なんかあったんだろうね。でもね、しんちゃんたちはホワイトスネーク団から逃れるためパラシュートで敵の飛行機から飛び出しました。この辺はちょっと覚えてるけどね、映画ですっごい緊迫してたような気がする。早く逃げなきゃ、わーわーわーみたいな感じですっごい緊張感のある描写だった気がしますね。ここら辺はね、無事に着陸できたものの、辺りは一面大きな木、深い深い森の中だったのでした。普通の家族だったらもう絶望するよね、この時点でね。迷い歩くうちに古代遺跡にたどり着いたのです。唐突やな、これだけ見るとゲームだと本当に唐突だなマジで。でこの、ちょっと動き早い状態、ブリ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 でいきますよ。ちょっとこれ大丈夫か。オッケーオッケーオッケー。ヘビはこうやってなんとかなるんだな。でこんな感じでね、そうこのステージはあのこういう感じでトゲがね、下にあれトゲなんですよ。イバラのトゲなんで、あれしっかり避けないとねダメージ食らっちゃうんで、ちゃんと逃げていきますよ。このヘビもねしっかりと1匹ずつ対処しながらいきます。でこいつら降りてくるっけ、降りては来ないのか。こいつも気持ち悪いけどね、謎なキャラクターというか、クレヨンしんちゃんならではの謎なキャラクターがねどんどん出てきますけれども。あぶねーこの蜂超怖いんだって。でこの青いやつ、あなんだ、あだ出た、猿出ました。これまたコスプレ来ますよ、コスプレ。あてか前回あれだね、アクション仮面のコスプレも手に入れたから、このね猿の衣装がねすごいこれから大事になってくるんで、主に移動とかですけれども。おお猿の衣装が落ちてますな、着替えるとしますか。あんまし似てないというか、いや難しくてっていうか声高くてな、しんちゃんの声な。ジャンプ中に壁に接触して触れている壁方向に十字ボタンを入力しながら A ボタンで壁蹴りができるわけですな。ほほう、大人の事情は難しいですな。はい、じゃあやっていきましょうか。こんな感じで、三角飛びができるようになりますね。ウケッウケッこの声特徴的だったんだな。ウケッウケッウケッこれね、あ、ちゃちゃちゃ、でこれやってる時はなんだっけ、二段ジャンプでできなくなるんじゃなかったっけ。そう、これこのねコスプレだと二段ジャンプができなくなるんで、そこはちょっとね注意しなきゃいけない。ちゃんと壁の方に、ボタン合わせていかないとダメージ食らっちゃいますんで。これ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 マジ、ここめっちゃむずいんだって。これあ、風間くん助けて、痛い痛い痛い、死ぬ死ぬ死ぬ、やばい死ぬぞこれ。いやむずい、これめっちゃむずいんだけど。風間くんちょっといろいろ教えて。猿のコスプレか、人に話しかけるときはどのコスプレで話しかけるかも重要なんだ、コスプレ次第で話が変わるかもな。出た、そうそういう要素があるんですよ。ちなみにここから先は落ちると危ないぞ、で人の話は最後まで聞け。でこれね、コスプレによって話が変わるっていうと、じゃあこれでアクション仮面のコスプレに変わるとどうなのっていうと、こんな感じでアクション仮面の服があればブリブリブロックが壊せるのか、よし僕も探してみようとっていう感じで会話が変わるんですよ。これ非常に重要なんでね、今後ちょっとことあるごとにね変えてやっていきますけれども、変えてやっていこうと思いますけれども。おお、さっきのお猿さん、そうこいつがねすごいヒントになってくれるんで、親切設計よな。いやありがたい、ほんと説明書とか読まないから、僕買ってから読んだか微妙だけど、多分読んだんだろうけど、もうちょっと紛失してますが。今度はツタに向かってジャンプするだけみたいですな、飛び降りるときは十字ボタンの下と A ボタン。すごい分析力高くない、あれおかしくないか、マジで今の見ただけでボタンもわかるの。いやさすがゲームなんだけどさ、すごいなしんちゃんは。ふう、やれやれ、覚えることが多すぎるぞ。これうまいことジャンプできるかな、これ落ちねえから大丈夫かな。でこれも上からポンってやるだけで何も押さなくてもこうやってね掴まれるから。あ、ちょいちょい、危ない、死ぬて、死ぬよ。ああもうあの蜂の挙動マジムカつく、むずいよ。慎重に行動しようか。よいしょ、まあなるべく処理できたら処理していくけど、
慎重にな、なるべく慎重に。で、ここもこうやってな。オッケーオッケーオッケー。で、十字ボタン押しながらだったらそのまま下に行けんのか。これマジ怖いよね。このサイズがさ、現実で出てきたらマジで僕多分ちびると思うんだけど、しんちゃんすごすぎるよな。動じないからね、すごすぎ。で、これに関しては、ミサエのお尻でドシンってできるんだったはず。そう、こんな感じ。そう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 。で、これ取っていって、で、ビールも取って、で、こんな感じかな。あ、いいね、いいね、いい感じに体力回復してきました。うまく捕まれるか。オッケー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 。で、こういくと、さっきのところをスキップして下を通っていけると。オッケー。いいね。で、ちょっと待ってね、下行けるっぽいからちょっとこっちから行ってみようか。なんもなかったわなんもないんかい。で、こいつらが出てくるんだけど、こいつらね、確かね、目が合ってる時というか下にいる時はスピードが上がってくるから、これ気をつけないといけない。ここなんだっけ。あ、出た出た出た、これか。オッケーオッケーオッケー。いいね、チョコビもだいぶ集まってきて、なんとかちょっとね、 HP もっと増やすために頑張りたいところではあるけど。猿たちに教えられた道を進むと鉄道が見つかりました。列車に乗り町に向かう途中、一人の女性が話しかけてきました。だいたい女性が出てくるからね。王子？すんのすけ王子出た、なんかすんのすけとかいうのいたな。そういえば、私です、ルルです、よくぞご無事で。そうか、こういう理由で狙われてたのか。そうかそうかそうか、思い出してきたよ。すんのすけ王子にそっくりですが違うようですね。王室親衛隊のルル少佐はしんちゃんそっくりのすんのすけ王子を探していましたいや、いいな、こういうくだらないネーミングセンス好きよ。なるほど、すんのすけ王子を誘拐した一味とあなた方を襲ったホワイトスネーク団はおそらく同じグループのようですね。でも何のために？それを調べ、すんのすけ王子を救出するために私がいるのです。お若いのに大変ですね。完全に一言、お若いのに大変。ミサヤもまだ29だろ。まだ若いよ。いろんな仕事があるもんだななんかちょっと違う気がするけど、前回よりも変わってんな。次の駅に私の仲間を待機させてあります。もう安心ですよ。これでなんとかなるんかな。これで一安心と思ったのもつかの間。それはこれで終わるわけないですよ。再びホワイトスネーク団が襲ってきました。しんちゃんのリュックには発信機が取り付けられていたのです。それは敵もバカじゃないですから対策講じますよ。あなたたちですんのすけ王子を誘拐したのは、命が惜しいのなら王子の居場所を教えなさい。悪いが、そういうわけにはいかん。こいつめっちゃ強かったね。確かね、めちゃめちゃ強いんだ、あの白服のやつ。そう、体術が半端なかった気がする。ガイ先生だ。ルルは必死で戦いましたが、ミスターハブは手強く、しんちゃんは連れ去られてしまいました。ミスターハブに重りのハンデはいらなかったようですドラゴンボールよろしく重りつけてるんだっけ。そういえば、次に会う時には今日と同じエンディングにはならないはずです。さあ、対策を練りましょう。反撃です。いいね、血気盛んだね。血気盛んとは違うかもしれないけど。ホワイトスネーク団に捕まったしんちゃんは牢屋の中で一人の少年に出会いました。お、君は？ほら、野原しんのすけ5歳。あんた誰？僕はブリブリ王国王子すんのすけです。ハンサムだね。え、そういう君だって可愛いよ。あ、出たあれ男だっけ女だっけ。男だっけ、さすがに。あれどうだったかな。いや、あれだよね、世界には3人いると言われているドッペルゲンガーってやつよな。あ、やっぱり。でも僕たちってそっくりだね。裏の方がかっこいいぞ。僕はまだドッペルゲンガーに会ったことないけど、いるのかね。どうなんだろうね、3人いるって言われてもなんかピンとこないけど。君ってちょっと変わってるって言われないめちゃめちゃ言われてますね。よく言われるぞ。えへん、えへへ。俺たち気が合いそう、親友になれそうだね。あれ、すんのすけ王子って映画以降出てきたっけ。親友にうんちゃらとか言ってっけど、どうだってかな。俺のことしんちゃんって呼んでいいから。俺もすんちゃんって呼んでいい。あー、すんちゃん懐い、超懐い。うん、じゃあ俺呼んでみようっと。すんちゃんマジキモいめっちゃキモい。はい、俺のことを呼んでみて。マジキモいねえ、僕のしんちゃんキモくない？めっちゃキモいね、しんちゃん。いい、なにというね、下りがあるわけですよ。この下りすごいほっこりするんでね、必見ですよ。2人を乗せたホワイトスネーク団の潜水艦はブリブリマウンテン島にある宮殿に向かっていました。しんちゃんを見て思い出したことがあるんだ。おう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 ブリブリ王国の王族の者だけが知ってる伝説があるんだ。おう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 、ブリブリ王よ、お前が5つの冬を経たばかりで2つの肉体を持つ者ならば、お前はまさに選ばれし者である。行け、封じられし門へ、そして道を行くがよい。さすれば汝黄金の都に招かれる。
すごいよな。いやでもこういうご都合展開僕好きですよ。その時我何時に力を与えん。完璧じゃないですか。このブリブリ王国に伝わる伝説の宝を狙ってホワイトスネーク団のリーダーアナコンダはしんちゃんとすんのすけ王子をさらったのでした。あ、そもそも2人を狙ってなんだっけか。そうかそうかそうか、王子と間違えてじゃなかったわ。全然違いましたね。もううる覚えにわかでした。その宮殿には決して足を踏み入れてはならない。そこには戦闘の像を使っても運び出せないほどの宝が眠っている。しかしその宝を持ち帰ろうとした者は魂までも呪われ永遠に地球の闇に閉じ込められるだろう。その宮殿には決して足を踏み入れてはならない。宮殿の奥に眠っているものは決して目覚めさせてはいけないんだ。嫌な予感がする。しんちゃん、アナコンダたちを止めなきゃ。おお、これね、奥にいるやつがね、すげえやべえんですよ。やべえんですよ。僕もちょっと思い出してきましたよ。出た、コウモリ、危ないぞ。で、ホワイトスネーク団もいて、このコウモリがね、若干ね、面倒なのよね。で、こいつらに関してはアクションビームとか打つと結構良かったような気がするんだよな。どうだったかな。出た、この足場ね。この足場ね、若干ね、めんどくさいんだよね。微妙に時間かかってめんどくさい。壁面に書いてあるやつにね、若干ヒントがあったりするんですけれども、まあその辺はね、見ていきゃわかるんでね。出た出た、この岩、これね、微妙にめんどくさい岩ね。これあったわ。ちょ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 、コウモリ邪魔。お前なんてことしてくれとんねん。そう、コウモリいやらしい位置にいるのよ、こいつら。マジめんどくせえ。これここのコウモリはあれだね、しんちゃんおならブリブリホームでちょっと対処するのが一番。今度こそいける、大丈夫、よし、オッケー、やっといった。でまだもうちょっとあるんだよな。ここは壁にアイテムあったりするね。オッケーオッケーオッケー。あともうちょっとね、集めたいところではあったんで。そしてマサオくんがいますね。この先に仕掛けてある閉じる壁に挟まると大変だよ。背景に書かれてるポーズをとってうまく切り抜けて。出た、出ました、これ。そう、これね、すげえ怖いんだけど、グロいんだけど、そう、こうやってね、ぴったりはまる、まあぴったりじゃなくてもね、全オッケーなんだけど、これ、ね、このポーズ取らないとね、やばいんですよ。死ぬんですよ。そう、これが多分ね、有効範囲というか、あの岩の範囲がね、その猶予だと思うんだけど、いや、これ大丈夫だね。こんぐらいはみ出ても大丈夫と。よし、とりあえずここら辺は、いやでも楽しいね、こういうのね。この時代に楽しさを詰め込むにはどうしたらいいかって言ってね、ギミック考えてやっぱりこういう風になったんだと思うとね、すごいいろいろ絞り出してんなって、頑張ってんなっていう風に思いますね。ほんで多分そろそろボス戦だと思うんだけど、来た。あ、で戦ってんだよな。で戦ってて、で裏でもやべえのが戦っててっていう、そういう状況な、これね、今ね。そのなんで戦ってるのかに関しては原作、ね、映画を見れば分かりますんで。さあ来ましたよ、せーの、ピシューと2人が納めの鍵をはめ込むと魔人は封印されました。そして神殿が崩れ出しました。いきなり飛ぶよね、これ意味わかんないよね。映画見れば分かりますんで大丈夫ですよ。これおかしいな、追体験できるとか言いながらちょっとはしょりすぎだよね。まあ見てる前提なんだったらしょうがないだろうけど、大変だ、水が溢れてしまう前にここから逃げなきゃ。あ、そうか、戦闘じゃなくて逃げるんだ、そうだそうだそうだ、逃げるギミックだ、出ました、よくあるやつ、この時代だとよくありますんで、しっかり逃げますよ。でちゃんと来た道をね、思い出しながらやっていきましょう。痛い、上から岩が降ってくるから気をつけないといけない。でしかもこれね、気をつけなきゃいけないのが、下から水がガンガン上がってきますんで、これね、ほらこうやってジャバジャバなりますんで、アイテム回収もしたいところではあるんだけど、あんましやってっと危ないので。あ、でも今のチョコビすごい親切設計だったな。これ確かね、水の中に落ちちゃうと自分が浸かるぐらいだになっちゃうと確か溺れるんじゃなかったかな。危なかった、今超危なかった。ちょっと待ってね、しんちゃん通常フォームじゃない、通常フォームにしたかったけど、ちょっと待ってよ。これは上がんないから、チョコビ欲しいな、チョコビは欲しいな。あ、大丈夫、間に合う間に合う、全然間に合う。あ、でも全然間に合うじゃん、余裕じゃねこれ。いけるいけるいける。メトロイドとかでもこういうのね、あったよね、昔ね。この逃げるやつね。痛い、ちょ、あれダメージ食らってなくない？あれこれダメージ食らないんだっけ？あれこれダメージ食らないんだっけか、そっかそっか、オッケー。これで多分いけたと思うんだけど、危機一髪のところ、ルルの用意した救命ボートでみんな無事に脱出することができました。あ、オッケー、いけました、めでたしめでたしですよ。せっかくの海外旅行だったのにひどい目に遭ったしんちゃんたちのために、すんのすけ王子が盛大なパーティーを開いてくれました。これでデメタシデメタシだね。あー、すんちゃん、それオラのセリフ、懐かしいなこの辺な。はい、おしまいと
ていう感じですね。データを記録しますかということで、確かねこの後ねまたねあの支配人のなんかうんちゃらかんちゃらみたいのがあったと思うんで、そこだけあないか。 OK、 じゃあ今回はこんな感じで終わろうと思います。次はですね僕が一番大好きなステージ、これですね、雲国際の野望。雲国際僕映画マジでめっちゃ好きで何回も見返したんだけどね、特に最後のあのはちゃめちゃな感じがすごい好きでね、次回も楽しくやっていこうと思います。よろしくお願いします。今回はこんな感じでご視聴ありがとうございました。グッドバイバイバイ。